わあ、すごい。ダイナミックエントリーしそうだよ。ゆっくり斜めに降りていくか。マジ？こんないい川なのに上映がないんですけど。来たー、釣れたぜー。ああ、抜けた。でもよかった、魚がいることが分かった。おい、また抜けたよ。荷晴らし。うわ、超いいじゃん。よし、タイ。あ、今日外れやすい。あ、バイバイ。自分で帰った。これも手に取ってないからバラシかな。今日3バラシ。おい、これはまあまあだぜ。ちょっと上げたいな。よいしょい。しゃー。あ、いいね。はい、バイバイ。よーし、イエーイ。ああ、いいサイズ。はい、バイバイ。あ、後ろか。おい、いた。やったぜー。はいはい、ちびくろちゃん。はい、バイバイ。よっしゃー。なかなかのサイズじゃないですかね。よいしょー。はい、綺麗。はい、綺麗。黄色。
はい、ありがとう。バイバイ。ういー、来たー。はい、よっしゃ、ありがとう。バイバイ。よーし、まあまあじゃないか。おお、跳ねた。あ、元気だったな今の今の。おお、また来た。イエーイ。君じゃなかったよね。はい、ありがとう。はい、しゃあ、おい、いいね。あ石にはまってバレちまった。はい、あしゃあ、まあまあでかいんじゃないですか。なんかでかいな。ちょっと測ってみようかな。29。危ない危ない。はいはいはい。あ、おいまた釣れたぜ。あ、釣れちゃえ。よし。あ、また抜きした。下手くそ俺。ありがとう。よし、いいね。いいサイズ、きれい、いいサイズ。はい、ありがとう。よし、いっぱいいるね。あ、ちっちゃくて黒いやつ。ありがとう。バイバイ。攻めづれえな。いた。あ、いたけどバレた。おう、もう一匹いるぜ。
はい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 、ありがとう竹壺イワナちゃん。あ、はい、バイバイ。はい、今まで釣ってきた中で一番黒いかも。超真っ黒黒黒イワナちゃん。はい、よいしょー、ありがとう。よし、ここまでにしよっか。たくさん釣れた。たくさんバラしたし、漁営っぽかったな。楽しかった。緑がいっぱい。帰ります。ありがとうございました。